今日は名古屋行きます。すげえ超並んでんじゃん。まだ朝7時半だよ。みんな写真撮ってる。カップかな。かっこいい。ライトもかっこいいよね。昔玄関に似たようなライトあった。これ？何も入ってない。安いね、5000円だもん。ストーブのおめでとうございます。スイッチだった。あ、そうなんだ。あ、よかったね。来たよ。出て、ちょっとあれ。お、すげえ。どう？お金持ちの味。金の味する？ちょっとね。そうなの？でもまあ金の味わかんないけど。ワンちゃん。これ？何を撮ってるかというと、来ました。どうでした？すごいじゃん。名古屋城どうでした？どこが？写真チャレンジ。何点9。ちょちょ待ってて、ご飯食べてくる。今日は内海食堂
なんか綺麗な写真撮れたから嬉しいけど、でもなんかご飯食べれなかったからちょっと残念だな。ご飯？何の？なんか名古屋城の周りになんかちゃんと一緒に行けるところがあるからちょっと残念だな。そう。何私だ。レジ袋忘れた。ごちそうさまです。はい。自分でうるさいんだよ。静かにして。もう自分の家みたいになっちゃってるじゃんお前、ここが。オラン系。同じだね。うん、メンチ。メンチカツ。美味しい。本当に美味しい。どう？美味しい。美味しい？ちょじゃなく。なんかもう全部食べたいよ、ここ。すごいね。さっきのそばとうどん。こういう外で食べれるエリアあるって知らなかったから。確かに。わあ、すごいね。あそこの橋取ってるんだ。頑張ってる。顔。ありがとうございます。どうだった？めっちゃ良かった。なんだっけここ。コーラン系。次はうなぎだね。うなぎ食べに行きます。はい、今日最後は。はい。うなぎ食べましょう。これの松だと上に3枚、ご飯の中に2枚入ってる。へえ。すごい。写真の準備してます。フードトラックもやってるみたいな。あ、ね、書いてあったね。うなぎだね。あんな感じ？なるほど。じゃあ帰りますか。